今日は群馬県にある桐生が丘動物園に来ています。こちらは女神像前広場にあるヘリコプターです。こちらは OH6D という形式のヘリコプターなんですが、形からフライングエッグとも呼ばれています。空飛ぶ卵ですね。そしてこちらは T6G テキサンエレールという名前だそうです。主に自衛隊などの練習機として使われていたそうです。昔はもっとボロボロだったそうですが、修復されたそうです。ほうじろかんむりずるさんです。頬が白くて頭に金色の冠に見える羽毛が生えているので、そういう名前だそうです。クモザルさんです。名前の由来はわかりませんが、尻尾でぶら下がってる感じが、クモさんが糸を垂らしてぶら下がっている感じによく似てました。ミーアキャットさんです。こちらの方、オスかメスかわかりませんが、なんかイケメンですよね。恒例のレッサーパンダくんです。こちらの動物園にはレッサーパンダくんが3頭いますが、タオタオちゃんとフランちゃんとライムくんですね。さすがにこちらがどなたかはわからないんですけど、今まで見てきたレッサーパンダくんの中でもかなり可愛い顔をしているなぁと個人的には思いました。やっぱり同じレッサーパンダくんでも微妙に顔つきが違うんですよね。とっても可愛いですよね。こちらのレッサーパンダくんは下を覗いて何かしてるなぁと思ったんですけど、何をしているのかと思ったら途中に引っかかっているリンゴさんを取ろうとしてます。して取れました。器用ですね。
ちらのレッサーパンダくんもなんか可愛いですよね。これは少し経ってから戻ってきた時のレッサーパンダくんの様子です。可愛いですね。なんかぬいぐるみさんみたいです。こちらのレッサーパンダくん、きっとこの市場好きなんでしょうね。ここで一回立ち上がって周りを見回しているんですけど、結局ぴったりと元の位置に戻りましたね。こちらカピバラくんです。暑いのか日陰にいます。最近このカピバラくんも好きなんですよね。こちらマントヒヒさんです。この灰色の体毛がマントに見えることからマントヒヒという名前になったそうです。お尻が赤くてハートマークみたいですね。こちらはマントヒヒのメスです。こちら、ライオンのご夫婦です。暑いのかお休み中です。名前はわからなかったんですが、お隣の方がしきりに名前を呼んでらっしゃいました。アミメキリンさんです。このキリンさん、こちらを向いてくれなかったので後ろ姿のみです。セキセイインコさんです。何かこう撮影中
ずーっと泣いてました。赤つくしがもさんです。ボリビアギスザルくんです。こちらはリスザルくんの中でも一番小さい種類のギスザルくんだそうです。フンボルトペンギンさんです。最近ペンギンさんもいろんな動物園に行くようになってからだいぶ好きになりました。ちなみにこの縦穴の奥はどうなってるんでしょうね。隠れこまのみさんです。アニメのニモで有名ですね。ちょっとそれ以外のお魚さんの名前はわかりませんので、お魚さんの綺麗な姿だけ見てください。こちら動物園も無料ですが、水族館も無料です。今時、無料で見られるなんてすごいですね。なんかすごい、女王様みたいですね。すっぽんもどきさんですね。こちら金粉がついているかのような綺麗なお魚さんだなと思ったんですけど、調べたらピラニアさんだそうです。こちらなんかナマズさんのような長いヒゲがついてました。
らは前に見たネオティトラですかね。青い線がネオンのように見えます。黄色いお魚さんです。それではまた。